風がないけどな、きついな今日。ついた？突き出した。風が出てきたよ。一旦一本でも火がつけば大丈夫じゃないけどね。あとね、早いじゃん。いいだね。うん、いい？暑いね、ここね。半分前後。お尻上げる。お尻上げても座骨。で、前屈。左足後ろで足を腰のまま前が90度後ろかかと上げる骨盤前肘をちょっと後ろ吸って上前手後ろちょっと少しでいいの足と固定をして足後ろでラウンドアップでお尻上げる。左足上上げての手のとこに腰の幅へ、だいぶ足開いてるけど前90後ろかかとしっかり上げる。はい。ブレーキ出して上。こうやって少し後ろ。後ろお尻上形から抜いて
プランクお腹にお腹引き上げる。力抜いてお腹を引き上げる。ゆっくり降ります。脇締めてゆっくり降りる。空中ネームだ。手前にスライド。持ち上げ。よし。足こう。薬を封じした。背骨を吸ってね。足を戻してで段落お尻しっかり上げて腰伸ばして膝が痛いああ引き上げ手の手の振ってさっきと一緒のポジションはい90で後ろ肩上げて近いこうじゃないここはいでそっから吸って上に伸びる頑張るそうそう足回す姿勢をちょっと後ろ持ってきてそのまままっすぐ降りる膝ついてるでそこからまたお尻下、尻もっと下。そして背骨が上。はい、でちょっと後ろの背骨。もう一回ダウンドッグ。かかと下、お尻上、かかと下。左足引き上げで、手のとこにそっと置く。足ちゃんと腰の幅に置いて、こうね、90度ショッパーとしっかり上げる。そうか。背骨後ろまっすぐ降りる膝ついてお尻も下に落とすで背骨が上で後ろ
スライス前でいくつ最初のより多分つくやんな、これ3呼吸ね。ゆっくりしてね。で、こっち上の腰に締める。ダメ。で上。で逆。じゃあ大きく開いて足外にで膝とお尻の高さ姿勢をちょっと後ろ持ってきて胸を開くで肩は力抜いて3呼吸。右足こっち、足首持ち、手上げる。このお尻をね、前にグッと締める。肩は力抜いて。そうしたこの手耳で手を遠くに引っ張る。じゃあ今度こっち向いて後ろかかとを置いて前屈やお尻後ろ背骨をまっすぐ前。後ろ足膝を見てさっと一緒に後ろまず下、お尻が落ちたら吸って背骨が上吐いて少し後ろ。見える方がいいわ。はい、じゃあ今度屈伸こうかかと向こう出して指自分にで今度肘で膝を外に開くはい背骨上に引っ張る場合こういうの絶対いい場合です。ここ
中でいけるこっちいったじゃ逆肘で膝を外、でかかと向こう、で背骨ね、背骨を上に引っ張る。こっちに置いて、足を腰の幅に置いて、膝後ろついて、さっきと逆。で、背骨決めて、少し後ろ。手を置いて後ろの足、かかと置いて前屈、背骨まっすぐね。で、お尻後ろ、背骨まっすぐのまま前屈。首持って胸開く。どうしよう、このお尻やっぱどんどん振って前に締めて前。手耳のない、この手を向こう、こっち引っ張る。めっちゃ曲げるやん。はい、9。で終わりかね。違う。メガネ。ストメガネ。とお尻ね、一緒の高さで姿勢後ろで胸開いて、肩は落とす。そう前屈、お尻引き上げとまたね、腕を後ろに引っ張ってあげる。座りで、またこっち切って、で上。終わり。そうです。そうね、5分。
勢を正し呼吸に集中です。
ちゃいました。終わりです。これ出る。じゃあねー。